北近畿少年剣道大会が21日開かれ、少年剣士たちが熱戦を繰り広げました。中央体育館で開かれた大会には、若狭地域をはじめ、京都府や兵庫県などの小学生から高校生、合わせておよそ350人が参加しました。開会式の後、早速試合が行われ、選手たちは5つのコートに分かれて、トーナメント戦とリーグ戦で熱戦を繰り広げました。選手たちは精神を集中させると気合の入った声を上げながら技を決めていました。大会に参加した選手たちはそれぞれの地域のスポーツ少年団や学校の部活動などで日々稽古を積んでいるということで、仲間らの声援を受けながら一本を狙っていました。この大会は広く剣道の普及を図るとともに、稽古で身につけた技を子どもたちに発揮してもらおうと、高浜町剣道連盟などが毎年開いています。またこの日は小堀杯争奪剣道大会も合わせて開かれ、一般女子から9人が出場しました。会場には選手たちの気合のこもった掛け声と市内がぶつかり合う鋭い音が響き渡っていました。なお若狭地域の団体と個人の大会結果はご覧の通りです。